こんばんは、ティンダーマン役も金田です。静岡放送の舞台裏、カメラマンはやっぱり重要ですし、ディレクター、プロデューサー、キャスターも重要でございます。はい。静岡放送といえばやっぱりテレビ制作は大事でございますよね。はい。ワイド番組は本当にね、いやー、静岡のテレビは本当にね、いろいろな取材先いろいろありますからね、はい。テレビ番組の制作は本当にね、苦戦しますしね。あと、スーパー、いろんな修正、放送直前まで続いてます。やはり、CG をいろいろ出すのも本当にね、やはり苦労しますよね。と、このテレビ局も同じです。役割が重要です。視聴率、あとは、あと秒数ですね。今、いい時に感じる人も中にはいるかと思いますね。やはり、はい。まあ、副調整室、まあ、そこの仕事も一番大事です。あと、伝え方はいろいろによって、いろいろそれぞれありますからね。非常時でもあり、いろいろです。はい。実は、プロボーリングご長寿企画、ボーリング、私はボーラー、この企画は本当に大好評です。この取材、あと、記者の密着も、いろんなクラブありますよね。はい。記者クラブですよね。はい。撮影、まあ、イベントの撮影もやっぱり欠かさないですね。全力での体張る取材、ぶらり旅も面白いですね。いろんなテレビ。あとは、サッカー中継といえば、やっぱり J リーグ、今、ジュビロ磐田ですね。はい。あとは、ま、清水エスパルスは今 J2 ですけど、ジュビロ岩田は注目しておりますね。やはり、いるスタッフもいろいろなテレビで、はい、配置してますから、これも大変だと思います。はい。以上です。バイバイ。